ず必要なパッケージをインストールしよう。ブリューインストールペコ GHQ。 次にホームディレクトリ配下の .git コンフィグファイルに以下を追加する。ふむふむ、これで完了で、次のコマンドでローカルリポジトリ移動が簡単にできるようになる。 cd ドルカッコ ghq リストハイフンハイフンフルハイフンパスパイプペコカッコ閉じる。ここで ghq リストハイフンハイフンフルハイフンパスは ghq でルートに設定したフォルダー内で .git フォルダがあるフォルダーの一覧が表示できるようになる。ペコはその GHQ で出力した一覧をインクリメンタルで検索して表示するために使う。こんな感じだ。検索してエンターを押せばそのリポジトリまで移動できるぞ。これはすごい。安心してプロジェクトを乱造できるぞ。ほどほどにな。